さっきやった4対4でいいんだけど、次何をするかっていうと、ちょっと名前勝手に決めます、練習メニュー。NBA 選手からとってヘイワードドリル。間違えた。ヘイワード知ってる人いる？結構イケメンだから昼休みでもちょっと調べて。イケメンかどうかはそれは人それぞれだね。で、この人ヘイワードっていう名前の人がいるんだけど、この人 NBA の中でもスピードを 100% 一切出さない選手で、いつも 30% から 50% ぐらいの力でドライブにしてもスクリーン使う時にしてもひたすらゆっくりやってる人で、要は今からみんなにやってもらいたいことは、自分たちのスピード、スピードが一番簡単かな。スピードを自分の持ってる限界を100としたら、それを 30% でやってもらいたい。だからもうどんなにズレを起こって、うわこれドライブいけるじゃんっていうあれでも全部 30% でやって、だから 30% だから、50% はこれぐらいジョグぐらいになるけど、 30% もう1個テンポを高速してもこれぐらいで全部オフェンスやる。で、なんでかっていうと、何をしてほしいかっていうと、このスピードに使わない分のエネルギーを、この 70% 分のエネルギーを何に使ってほしいかっていうと、ディフェンスを見ることに使ってほしい。ディフェンスを見ることに、こっちにも全てを使ってくれていいぐらい。だからスピード出したらこっちディフェンス見ることがやっぱちょっとおろそかになっちゃうけど、じゃあその逆を考えて、じゃあスピードをさせなかったらディフェンス見れるんじゃないっていう単純発想でちょっとやってほしいなと思います。で、本当に 30% ね、一切 100% 使わないで最初は。で、自分の中ではこれ 100%、ここで 100% 使ったらいけたなっていうのを頭に詰め込んでいって、この感じでここで 100% 使ったらいけるんだなっていうのを感じながらずっと 30% でやる。 OK で、ディフェンスはこっち、ディフェンスは強者のディフェンスをひたすら、やってみましょう。はい。で、やり方はさっきの4対4でいいかな。さっきの4対4をオフェンスはスピード 30% でやってみます。はい。じゃあちょっとなんかわけわかんないかもしれないけど、わけわかんないぐらいゆっくりやってみて。スクリーンも全部ゆっくり。いいよ。ディフェンスは 100% でやってみて。その代わりにブラッシングとかひたすらちゃんとやってみる。いいよ。オッケー。いいよ。ひたすら 30% で後で解放してあげるよ。パスのスピードは別に 30% じゃなくていいよ。ディフェンスを見る。ディフェンスを見る。オッケー。そう。ほら、ディフェンスをよく見るんだよ。そう。もちろんシュートまで行っていいよ。30%、そう。異質なオフェンスにしてね、異質なオフェンスに。そう、ブラッチン。そう。OK。そう。OK。素晴らしい。
ディフェンスってこうやって動いてくるんだ。そうそう、その後は OK、そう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 、 OK、 ディフェンスは 100% でやっていいんだよ。 100% でやっていいって言うけど多分 100% でできないんだよねこれ。そうね、できないんでそれを分かってだから強者も多分 100% でやってこれない。あまりに異質すぎて。 OK、 そういう感じ、そういう感じ。素晴らしいね。順応力が高いね。 OK、 ブラッシング、ブラッシング、そうブラッシングは徹底しよう。ブラッシングさえすればもうかかるよ。そう、相手が 100% であったとしても、相手が 100% であったとしても、そうそうそう、ブラッシング、そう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 。24秒は24秒だ。そうそうそう。いいよいいよ。OK、そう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 。で、これをやっててディフェンスを見るっていうことと、ディフェンスがいつ目を切ったりディフェンスがいつサボったりするのかをどの辺でサボるかなっていうのをみんなの知識として持っていく。でこれ多分オフェンスを早くしたところでディフェンスがどうやって守ってくるかはあんまり変わらないと思うし、カットした後にディフェンスって自分の役割終わったんだ、カットしてこれ1本目入んなくて終わったんだと思ってるところが一番チャンスをするから、そういうところを今見つけれるようにアンテナをいっぱい貼ってやってください。はい、そのアンテナが張りやすくなってるからね、今 30%。 30%、 そうディフェンスを見る、ディフェンスを見る、ひたすらディフェンスを見る。そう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 、 OK、 いいよいいよ、今ミスは OK で、今のどう思った？どうすればパス入ると思う？その今パスが入んなかった原因はオフェンスを 30% でやっているから。ディフェンスとオフェンスのズレは今めちゃくちゃ起こってて、でどこでスピードを出すかっていうと今のところ、ちょっと今の状況をもう一回作って、これがみんなが今必要としているバスケット的な余裕につながる。ゆっくりやって今ここではいズレ生まれましたのとこでスピードさえ出せばそのズレが大きくなるから。でもそのズレの作り方をゆっくりやってそこからズレをバッと広げる、っていうスピードの使い方できるともう相手嫌になるから頑張ってください。だから今はこれスピード出したらいけるんだなっていう今スピード出してくれたら入るっていうのを思っておけばいい。はい、そう、OK、そう、いいよ、そう、いいよいいよ、めちゃくちゃ異質だね。そうそうそう、OK、そうまだずれ生まれるよ、まだ簡単なイージーショット、そう、OK、いいね、めちゃくちゃ面白いよ。何やってんだろうと思うもん。そうでディフェンスがどこで目を切ったりするか見ること。 OK、そうその後は OK、 どうぞ。OK、そう、そこから OK、
あとは遊ぶことね。このスピードなら遊べるでしょ。そう。OK。ディフェンスは100まで来るんだよ。いいよ。OK、そう。OK。で、例えばドリブルとか使ったときに今ゆっくりで、さっきみたいにもうちょっとさっきみたいにもう横並んだときはゆっくりでもいいからこの前に入れるよ。心がけて。今ゆっくりだからなかなかこのスピードの図では埋めないけど、完全にもうここをパッとしまって釣り返すアウトナンバー何だろうっていうのを考えながらやってくれるといいかなと思います。じゃあ逆サイドいきましょう。右回りね。ひたすらディフェンスを見る方にエネルギーを使って。そう。いいよ。連動。ブラッシングね、いいよ。そう。はい、ずれた。そう。鶴いるよ、鶴いるからドリフトとかローポストもできるよ。そう、ディフェンスを見る。ひたすらディフェンスを見る。ディフェンスがどう反応しているか見る。そう。OK、いいよ。おめでとうございます。見てね。そう。OK。とにかくゆっくり。これは余裕にもつながるからね。余裕。まずはそう、OK。じゃあ50%までいいよ。50%まで解放してあげよう。OK。そう。パスするときはボール見てね。そう。OK。いいよ。OK。連動、ブラッシング連動。OK。そう。いいよ。ディフェンスがもうどうすればいいか分かんなくなればいいよ。で、どのタイミングでパス入るかもね、見ながら。そう。
30% に戻して1回の OS で 100%1 回だけ使っていい。1人1回。1人1回ならいい。使うとこ考える。みんな出し惜しみしてんな。100%出し惜しんでんな。いいよ、いい感じ。オッケー。いい感じね。オッケー。あとは 100% の使いどころに 100% の使いどころ。どこで使うと一番効果的なのか。ディフェンスが頑張ってるのを楽しんで、ディフェンスが頑張ってるのを。OK。いいよ。みんな使っちゃったよ。ゆっくりの時は見ることとブラッシングとじゃあ普通にしていいよ。普通に逆に普通にする中でいつ 30% を使うのか今度。OK。はい。今度は 30% の使いどころね。
7点にしよう。全く